サイベリアンは、ロシアの東部に起源を有する、猫の一品種。シベリア由来の名を持つ、自然発生のためたる、この猫は、サイベリアンフォレストキャットの衣装を有している。その起源についてはつまびらかでない。ペルシャやアンゴラを源流に持つものと考えられてはいる。ものの、その溶澜の時期の特定は行われていない。本格的な品種改良が1980年代から、 指導するに至り、エリザベス・トレルという名のブリーダーの尽力によって、1990年に初めてアメリカが衆国の地に持ち込まれた。一猫種としての公認と認知とを幅広く受けるに至ったのは21世紀を迎えてからのことであった。シビールスカや公主カはシベリアの猫を意味する。複数型でシビールスキレ公主機とも称される。 一般にこの呼び名が多用されるが、という名称も使用され、また猫以外のシベリア種と区別するため、あるいは、とも呼ばれる。ソ連時代の代表的な百科事典である、ソビエト大百科事典では、シベリア種、ロシアの代表的なオンライン百科事典、クルゴソベートでも、シベリア種の猫として記載されている。 なお、英語名のサイベリアンは、犬の品種の一つである、シベリアンハスキーと同じ綴りだが、英語での発音に近いのは、猫の方である。雪原に佇むサイベリアンロシア北東部の土着猫の、一に数えられるサイベリアンは、ノルウェージャンフォレストキャットと同様の、環境的応進化を経てきた猫であることは確かで、シベリアを中心とした極寒の地で生き抜く術を身に、 つけた猫などと言い表されもする。その外貌は山猫を想起させる特色を多く備えている。丸みを帯びた輪郭に、同じく丸みを帯びた耳と、やや上がった目尻を備えた、大きな目、額から鼻にかけてのわずかに傾斜し湾曲した鼻筋を持つ。その背は高く、アーチ型で、腹部は固く重量感を備え。 筋肉質にして、その体型は、全体的に樽の形を想起させる。サイベリアンは、長毛種であり、その紐については、その原産国たるロシアにあっては、黒と赤を、朱色とした毛色しか承認されていないものの、北、アメリカでは、より多様なものが承認されるに至っている。肩甲骨状と胸部下のそれが、特に厚く生えており、性病になると、 首の周囲にふさふさとしたエリウェが生ずるように、成熟するまでには5年の時を要するという。野生の特徴を明瞭に示すものと評される。この猫は、その原産の地たるロシアにあっては、スーパの猫種登録団体による、幅広い公認を受けている。その気質については、温和で親しみやすく、頭が良く、従順さと、 賢さに加え忍耐強さをも備え持つなどといったものから社交的ではあるものの愛願用の受動的な猫とは遊びたがらないなどといった傾向の存在が指摘されている。ありがとうございます。